ウンダインコ大きな声で泣いてごらん。はい、リピートあったみー。ケミストリー、ケミストリー、ケミストリー。あ、そういえば本田くんからいただいたこれつけてみようかな。いい。これリボンスカーフってあの本田くんみたいにこう結び目前にしてつけるんじゃないんかな。なんかこう横とかで縛ったりとか頭につけたりするもんなんかな。わからんけど、どんな反応か楽しみだな。ちょっとちょっと、何その立ち姿、すごくいいよ、決まってる。ああ、ちょっと旦那さんからいただいたリボンスカーフをつけてるんです。ただ近所系が来たから褒めてもらえないやん。せっかくつけてきたのに。香水外したんだから空気読んでくれよ。ほんだくちゃんと見てくれ、これ。あの、この金鮭の輝きに目がくらんで見えないかもしれないけど。これ今日本田くんがくれたスカーフつけてるんよ。もう、ちょん。ちょっと待ってて。俺が話すから。ああ、じゃあちょっと一回金鮭脱いでもらって。なるほど、グッズショップも行けるのか。迷うな。多分今回は裸デワネズミなんですよ。ただ動物園の3回目の会話はぜひ見たい。どうしようかな。でもせっかくだからグッズショップ行ってみようかな。うい。え、本物より先にグッズ？君は、お楽しみは後派か。なるほど、そっか。よく考えたら、本田くん、グッズより、動物に興味あるから、失敗したな。どうしたの？ちょっとがっかりした顔してるもんな。ごめんって。ちょっと、裸デバネズミは、また今度にしてくれる？ちょん。俺、君と手つなぎたい。いい？もちろんいいよ。つなぐの？いいけど、だよ。うんうん、品揃えが充実してるね。君は何が欲しい？はあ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 。熊のぬいぐるみかな。動物図鑑がいいな。木刀売ってる。木刀売ってる。いやーでもまあ本田くんは動物図鑑やろ。木刀なの本田くん。いやこれ気になるけど、いや動物図鑑やろ。動物図鑑がいいな。うん、それ俺も欲しいと思ったんだ。動物園が責任編集だってさ。おいい感じ。木刀なの？ほなく木刀なの？どうしたの？木刀だったら俺は悔しいよ。まあ、とりあえずこの本田インコだけイタッチするね。ちょん、あれ？あれ？ちょん。オカメインコって小さい体の割に鳴き声が結構大きいんだよね。あ、その子俺に似てるって？ほうほう小さい体の割に鳴き声が結構大きい。ほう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 。じゃあこのオカメインコはケミストリーって鳴くんかな。うんうん、また誘え。約束。あ、そうなんです。今日はあの、本田くんに家に誘ってくれ言うたんですけど、動物園に誘われました。どうしたの？まあ、動物園もいいと思うんやけど、家に誘ってくれ。いいか、もう一回言うぞ。次誘うときは、俺を家に誘いたくなる。名残惜しいな。道下みたいに魔術がかけられればいいんですが。そのスカーフ見つけた瞬間君の顔が浮かんだんだ。スカーフの話してくれる。やっと気づいてくれたやな。きっと金鮭の輝きで目がくらんでいて今まで見えなかったやな。こんな時間まで目くらまししてくるなんて恐ろしき金鮭パワーやな。でも気づいてくれて嬉しいよ。
好きにしていいよ。マジか、そうさせていただくよ。それ好き。俺も。ほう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 、どうにかなりそうだよ俺。本田インコが叫び出したぞ。どうにかなりそうだよ俺。あ、どんどん声が大きくなっています。俺もこの先が気になるから。ああ、ああ、ああ、じゃあボーナスタイム行かせていただくよ。ほらほらほら、ホンダインコ大きな声で泣いてごらん。はい、リピートあったみ。ケミストリー、ケミストリー、ケミストリー、ほら言ってごらん、ケミストリー。テクニックも違うか。さすがに3回目ともなると気づいてしまいましたか。そうです、これは暴れているだけなんです。え、前に聞いたでしょ、スキンシップのテクニックを教えてって。ああ、前言撤回だと。お前から習得するテクニックはなかったと。正解ですよ本田くん。あれは君の触り方が上手だから俺もされて嬉しいんだっていう仮説の上で尋ねたんだ。でもその見解は間違っていたと。正解ですよ本田くん。けど今日の君はそんな特別なことをしているようにも見えなかった。いや特殊なことはしてると思うよ、みんな驚くし。ちょっとそれだけ分析してるなら今起こったことを俺にも分かるように説明してくれない？俺がやってるのにこんなこと言うのもなんだけど、説明してくれないとわからないよ。ただ俺の頭や体に優しく触れてるだけでさ。なのに俺はすごく嬉しくって。お、被害者が証言を始めたな。優しく触れてるだけ、そんなはずないやろ。なのじゃなかったやん。隣をゆっくり歩きながら暴れつつ優しく触れる、そんな状況この世にありえるのか。まあ嬉しいならよかったです。本田くん、もしかして俺が嬉しいのってスキンシップの内容うんぬんじゃなくて相手が君だから？まあそりゃそうだろうな。ちょっと想像してみてくれ。今俺にやられた気候を風間くんや七つ森くんがしてきたらどう思うか想像してみて。俺も俺だから許されているってのは理解してますよ。そうだったら嬉しいけど、これこの状況の俺じゃなかったら多分人によっては殴ってくる可能性すらある。初期の氷室くんだったらありえるな。少なくとも壁ドンはしてくるやろな。ヒムロ君は見てないからな。俺殴られるのか。間違いなく説教はしてくるだろうな。俺はおそらく帰りに暴れて後輩に怒られます。ちょっと気になるな、ヒムロ君の大接近モード。だあ、そっちのパターンか。ヒムロ君のパターン見習わなくていいよ、本田君。俺何してるかいまいちわからないまま怒られたくないし。まあ、俺のこと好きだからギリ許せてると。他のやつなら殴ってると。疲れててよかったです。でも、俺もそうだったら嬉しいよ。だってそれって、お互いに好意がある証拠でしょ？せやね。まあ、俺もこのタイミングでありがたいです。このモードが早くからできてたら地獄見てただろうな。よーし、道は開けた。その線でいろいろ調べてみるよ。そうしてくれる？俺も詳しく調べて教えてほしいよ。いろいろ調べるって何をどうやって調べるんだろう。まあ今後も俺は平常運転で暴れていればいいよ。本田くんが頑張って実況して調査報告してくれるから。期末テストだ。パラ
げには勤しんだつもりなんですが、やっぱちょっと冬はデートのウェイター上がっちゃうんで、なかなかパラメータ上がらないんですよね。ちょっと今回も本田くんが俺の成績を見ないことを祈ろう。うん。意外といいかも。ああ、でもまだまだやな。ああ、これダメやな。本田くんが納得いかないタイプの成績。ああ、俺はこんなもんかなって思ってるんやけどね。みちるちゃん。君が来てくれると安心する。ただ君が来ると髪色が似てるから一瞬ドキッとする。あ、でも、来てくれてありがとう。命拾いしました。でも、本田くんが呆れて来てくれないならどうしよう。おはよう、マリー。今年もホワイトデーがやってきたね。男の子の決戦の日。おう、あっという間にホワイトデー。これはもらったことあるやつかな。そう、これが本当の3倍返し。お、この会話の感じはやっぱ2週目でもらったやつかな。ありがとう。ハーブのネイルオイル。やっぱこれ2週目にいただいたやつだね。広瀬。風間くん結構見てるからな。見たやつだろうな。先月の俺、ホワイトデーだろ今日。これはアイシングクッキーだな。ランちゃん。どうしたの？どうしたの？バレンタインのお返ししようと思ってさ。はい。私に？あ、その驚き方だとお返し、あんまり期待してなかった？いやいや、期待していたよ。じゃあ、ちょっと、俺が渡した婚姻届のお返しということだな。そんなことないよ、すごく嬉しい。気に入ってくれるといいな。じゃあね。婚姻届のお返し、何かな。シェル小物入れ。お、これ初めてじゃないか。シェル小物入れ、貝殻の小物入れ。お、あー、貝殻モチーフの小物入れだ。こんだけに聞いたら、この貝の種類も知ってそうだな。ああ、むしろこの貝の種類を知った上で、買ってるんだろうな。豆知識が聞けるかも。お疲れ様。会いに来てくれた感じかな。ああ、日村くん、買い物？買い物兼、陣中見舞い。おお。この間はなんかちょっと偶然を装ってきてたけど、今回はちゃんと会いに来てくれたよな。バイト先で迷惑かけてないか、野じ馬に来たとも言う。保護者か。何言ってんだ、俺は社員にならないかって言われるほど店長の信頼を得てるんやで。迷惑なんて全然かけてるな、週一くらいで。なんでわかったん？前世の記憶か。もう、まあおっしゃる通りです。でもまあ、余計な心配だった。うまくやってるみたいだし。まあ定期的にフォアぶちまけているけどね。にしてはうまくやっています。頑張ってはいるけど、まだまだだよ。せやね、ちょっと何回やってもぶちまけちゃうの。慣れてきても無理みたい。極めようとすれば深く感じるのは当然。最低限迷惑かけてなければ問題ないでしょ。ああ、最低限迷惑かけてなければ、それで言うと耳が痛いですね。
同じ失敗を繰り返し続けてるんだよね、ちなみにこの前賞を取った小説ある？ほう、これは答えていきたい。いける？あー、それなら入り口脇に特別スペースを作ってるよ。あはは、さすが。どうも。じゃあ引き続き頑張って。いつの間にか懐かれている。お、本当に買い物現地に準備前だったな。ヒムロ君が帰るまでは本の移動はやめておこう。せっかくうまくいってると思ってくれてるし、きっと俺ぶちまけるし。またさまよえる子が一人。大丈夫、俺がついてるから。おいおい、またかい。今日こそ本田君のスカーフの感想が聞けると思ったのに。香水外してるんだから空気読んでくれって。本田くんは拳を使わないって言ってたけど、ちょっと本田くん来る前に拳で解決しようかな。スカーフの感想聞きたいし。本田くん、こいつの存在感に惑わされないで俺のスカーフを見てくれよ。頼むよ本田くん。それは後でね。なんで後回しにする。俺せっかく2回連続で来てきてるのに。公園の虫たちが元気な春。桜を見ながら虫たちにも挨拶だ。あ、2回目のお花見です。行こう。桜吹雪いいな、見とれちゃうよ。本当にピンク色の雪みたい。あ、口の中に入ってきた。積雪3センチくらいかな。ぽえってる本田くん。パターン的にはこれは。口の中に入ってきた。積雪3センチくらいかな。うわぁ。いやもうバッチリを取ろうとしてはいけないな。怒らせないことを考えよう。いやでも、こん中だったら、いやバッチリ考えたいな。やっぱりこの下の2つだと思うんですよ、本田くんがバッチリをくれそうなのは。でこの2つの中でも本田くんはちょっと斜めから物を言う方が好きなので、これいやこれは怒らないと思うんですよね。多分いい感じかバッチリかも。行ってみよう。積雪3センチくらいかな。あっちの方に誰も踏み入れてない新雪があるよ。ほらもう俺の言い方気に入っているもの。ここ眺めいいね。せやね。バッチリ撮ったな。もうやっぱ本田くんギャンブルないよな。うまくいくときはすごくうまくいくけど、もうダメなときは本当に電話をかけさせることになる。えい、ドキドキしてきた。お今回は海か。どうしたの？多分本田くんについて聞くは2週目で聞いてたはず。男友達だけで話す話題って私の存在、これ聞いてなかった気すんな。男友達だけで話す話題って。最近風間くんと七つ森くんとよく一緒にいるけど、どんな話してるの？どんな話してたかな。あんま覚えてないの。一般的に男友達が集まると好きな女の子のタイプとか服装とかそういう話をすることが多いのかな。ほうほう。でもしないと。俺の話してくれよ。もっとも俺たちはそういう話しないけど。なんでや。俺の話してくれよ。もうな、おたさの姫みたいにもてはやしてるくせに裏では話してくれてないんやな。ちょっとショック。
そうなんだ。ますます気になる。もう気になるな。俺を差し置いてする話題って何？話してるのはほとんど俺かな。りょうくんは時々突っ込んでくれるんだけど、みーくんは興味なさそうにしてる。ああ、そっか。本田くんがこう、興味のある話をするから。あははは。だったらなおさら俺の話してくれよ、本田くん。でも、二人ともどんだけつまんなそうな顔してても、ちゃんと返事はしてくれるんだよ。ほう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 。なんか、二人らしいな。思い浮かぶかも。そやな。そうそう、思い出した。三人とも君のことはよく話すね。そうそう、その話その話。おのわそついでみたいな言い方はやめてくれよ。俺の話してるなら聞かせて。え？あー、そっか。だから俺たちが集まっても好きなタイプについて話すことがないのか。なるほど。あーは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 ー。あ、好きなタイプがもう分かってるから話す必要はないと。じゃあこのスルースキルの鬼である俺に、逃げ道がないようにしっかりとこれがどういうことなのか説明してくれる？えい。ん？ほら、またわけわからんみたいな反応してるから、ちょっとリズメで言ってくれよ、本田くん。終わった。もう本田くん頼むよ。もうもはや毎回やってますね。おまけのコーナーです。あー、いや木刀が気になるんよ。なのでちょっと熊のぬいぐるみから行ってみましょう。熊のぬいぐるみかな。うん。月のワグマか。デフォルメ系かと思ったけど結構リアルだね。ほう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 、リアルか。どっかで見た顔してない？まあまあか。あ、これはますます木刀に期待が高まる。これどっちかだぞ。あ、じゃあこれどっちに転ぶんかな。木刀？うん。あ、君のセンス最高。次はもっと思い切ってやってみて。悔しい。ちょっと迷ったけど、俺はひよってしまったよ。いや、行きたかったよ。行きたかったよ。でも嫌われたくなかったんだよ。君はこっち系どっちかなって迷ったんだよな。悔しいな。あー、この笑顔本編で見たかったな。悔しいな。この一番下の積雪3センチくらいかなでバッチリ撮ったんですが、ということはおそらく同じちょっとふざけてる枠のこの、あ、口に入ってきたは2番目ってことはないと思うんですよね。多分まあまあ以下だと思うんですよ。で、多分本当にピンクの雪みたいがそこそこいい評価なんじゃないかと思うので、まあ、とりあえずこっち先に聞いてみようかな。あ、口の中に入ってきた。うい。はぁ、俺も入ってきた。って、飲んじゃった。本田くん、はしゃぐから。お？これいい感じなのか。確かに反応良かったもんな、今。おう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 。そっか、花見は意外と全体的に反応いいのかもな。おうおう。じゃあ、一番上はまあまあ。あれで怒るってことないやろ。あ、じゃあこれ行ってみましょう。本当にピンク色の雪みたい。うんうん、結晶の発達した大きめの雪だね。ほうほう、まあまあ。はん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 。うん。で、来年は卒業式でお花見行けないのね。もう来月にすでに予約入れてあります。なので次回はお花見のときめきかよ。聞いていきましょう。本編で一発で引き当てたいな。あは。誰もテニス部だよねって突っ込まなかったから、まあ、イケメンについていけば大丈夫。すべてにおいて平川寺なんじゃねえの。あのおもろい髪型の人のところに行けって。こいつのバッグきっと着替えとうのしか入ってないよ。だから虫とか見たらへこみそう。サバイバルは生命力の強いものが勝つんよ。行ってよし。行
かせちゃダメだろ、考え直せ。